今回は最近購入したちいかわ商品、ちいかわグッズを見ていきたいと思います。ちいかわ商品はあっという間に新商品が出ていくので、まとめて取ろうと思っていたらこんなに大量になってしまいました。じゃあ一つずつ見ていきたいと思います。ではまずはね、日用品から、一つ目はね、ナイーブというボディーソープとちいかわのコラボ商品です。少し変わったボトルにちいかわたちがプリントされています。とても可愛い。で、こちらのね、冷たい用も合わせて買っておきました。桃の葉エキス配合ということで、ピーチの香りとかそういう感じなのかな。ボディーソープにこだわりはないので、今はね、使ってるやつが終わったらこちらを使っていきたいと思います。ではね、お次は食べ物系です。一つ目こちら、ちいかわのふりかけです。少し前はね、ちいかわのふりかけって出てましたけども、これはね、第2弾なのかな。表裏でね、ちゃんと柄が違うのがいいですね。シールはね、こちらのモモンガのシールが当たりました。お次はこちら、ベビースターラーメンの丸というね、商品です。こちらは原作に出てきた、なんかおじやみたいな、こちらをイメージしたね、食べ物らしいです。お出汁の効いたおじやうどん味というね、こちらはベビースターラーメンなので、お湯はね、入れないでくださいということで、まあちょっとパッケージ的にね、カップ麺っぽいパッケージではありますけれども、そのまま食べるおやつみたいです。お次はこちら、ちいかわと神戸の風月堂がね、コラボしているちいかわの、ミニゴーフルというものがね、こちら売られていましたので購入してきました。とにかく缶が可愛いですね。食べてるイラストと、まさかのちいかぶがプリントされている、よだれ垂らしているちいかわもとてもいい感じ。いいですね。お次はこちら、じゃん。こちらはですね、今年の夏、伊藤洋華堂とね、ちいかわがコラボしていまして、あのポッポという店は洋華堂のフードコートに入っているお店です。そしてこちらの注文をするとシールがもらえるんですが、それはこちら。ちいかわに、ハチバレ、そしてウサギ、3種類すべて梱包できました。よかった。紙コップの方はね、お茶を注文したってこともあってね、別に匂いとかなさそうなんですけれども、ウサギのパッケージのやつ。これはね、ポテトをね、入れられてしまうので、まあ油がね、ついてしまうのはどうしても避けられない。そしてね、このパッケージの裏には、モモンガもいます。いいですね。とても可愛い。なので、こちらはね、まあ、そんなに綺麗ではないんですけれども、一応水洗いしても、まあ、絵柄は取れなかったので、一応軽く水洗いしたという状態で、匂いはですね、あんまりわかんないかなっていう感じなんで、しばらくは畳んでね、コレクションとして一応保管しておこうかなとは思っています。お次はね、こちらの入浴剤を購入しました。ビックラ卵というね、まあ、バンダイさんから出ている入浴剤なんですが、チーカたちがサウナに入ってね、暑いのを我慢しているという、とても可愛いフィギュアだなと思って。で、5種類あるんですけども、あとの2種類は牛乳飲んでるやつなんですね。可愛いな。涼しくなってからなのかなと思うと、夏は使わないような気がしちゃうんですけれども、一応ね、買っておきました。3つ購入していて、そのうちね、ダブリがあったから、さらに3つ購入して5種類に揃えたといった感じです。はい、お次はこちら。なんか小さくて可愛いドールというね、こちら、とても可愛いやつがね、出ていましたので、購入してきました。少し前はね、これの動物の森版が出ていまして、さらにその前はね、ポケモン版も出ていたということで、人気があってね、いろいろずっと続いているシリーズですね。あ、ラインナップはこちらのね、8種類です。で、さらに、栗まんじゅうと、モモンガも購入しておきました。これやっぱ可愛いなと思って。ちゃんと飾る場所ができたらね、出して飾ってあげたいんですが、もう今ちょっとパンパンなので、ね、とりあえずは、このまま飾っておくと思います。お次はね、こちら、ちいかわのトミカです。これはね、発売前からずっと欲しかったんですけれども、ネットもね、予約の時点で瞬殺でしたし、実店舗でなんか全然見ることができなくて、これは買えないかなっていうふうに思っていたんですが、なんとね、こっちがね、古本市場かな。で、ちいかわのトミカが売られていました。なんかちいかわだけはね、入荷しているみたいで、未だにね、置いてある店舗が多いような気がします。そして、こちらの、ハチワレ。ハチワレはね、イエローサンマリンで購入しました。ただね、残念ながら、ウサギは購入できていません。ウサギもね、欲しいんで、再販してくれないかなっていうふうに待っています。そして、お次はこちら。じゃん、ちいかわのパズルガム2ですね。食玩です。エンスカイさんから出ています。56ピースのパズルでして、柄がね、こんな感じ。4種類あってね、全部横一なのが残念なんですよね。縦一だと飾りやすくていいんですけども。そしてですね、これを、セリアのね、B5 のフレームを購入してきて、こちらね、もう組み立ててまして、とりあえず、こんな感じで飾っています。お次はこちら、
チーカーがね、カニの被り物をしている、これはマスコット、ぬいぐるみですね。チーカーの眉毛がね、キリッとしているこの感じがね、珍しいんじゃないかなと思って。これは可愛くて買ってしまいました。こちらは地元のようにですね、チーカーのポップアップストアができていまして、そちらでね、購入したものになります。この他にもね、ハチワレとか、ウサギとか、あとモモンガもね、あったね。珍しいと思った。あとはね、人間がつけられるちゃんとしたカニのカチューシャもね、売られていました。次はこちら。じゃん。こちらもそのチーカーのね、ポップアップショップで購入したものになります。チーカーの天使と悪魔というね、シリーズが以前出ていたと思うんですけれども、そちらのね、食器になります。このさ、天使悪魔版のさ、ぬいぐるみが出ていたと思うんですけども、それがすごく高かったのでね、ちょっと手出さなかったんですよ。まあ、これだったら、ちゃんとね、普段使うこともできるし、推しがど真ん中にいるっていうのはいい感じだと思って、ね、購入しちゃいました。周りにはね、しっかりとチーカーとか、シーサーちゃんと、あとはハチワレとクリワンジュ、ウサギにモモンガと、こんな感じでね、みんな天使と悪魔のコスプレをしていて、とても可愛いです。はい、そしてね、チーカーのこちらのショップで購入した特典として、こんな感じでシールをもらいました。3人がいていい感じですね。なんでかわかんないけど、チーカーはちょっと泣いています。はい、そして、チーカーのポップアップストアで、アクスタのね、ガチャガチャがあったので、回してきました。2回回しています。ね、1回400円のガチャだったかな。だいぶサイズはちっちゃめ。なんかね、こちらのアクスタのテーマが、なんかお出かけみたいな感じで書いてあったと思うんですけれども、なんか開けたらね、なんかすごい、お出かけというかなんか、すごい、落ち込んでるチーカーというか、なんか目の下にクマがあって、なんとも言えないようなね、顔をしているチーカーが当たりました。なんかね、お出かけ感が全然ないと思って、もう一回ね、回しまして。そしたらね、ハチワレと、推しである、ラッコ先生ですね。が当たってくれたんで、これはとても嬉しいですね。これって確かチーカワのさ、オンラインショップというか、ネット限定のガチャかなというふうに思ってたんですが、イベントに行けば、リアルなガチャとして回すことができるんですね。お次はこちら。アクスタ続きです。こちらはセリアで購入しました。被ってないやつが出てくれるといいな。これもね、12種類ということなんですが、まあ、半分ぐらいはね、集まってたと思うんですけども、持ってないやつが来てくれるだろうか。一つ目は、せーの。マンボウだ。あ、これは持ってたような気がするな。二つ目いきます。せーの。おっと、なんか、見覚えがあるよね。ガラガラ。あ、これは絶対持ってた。初めの方に出てくる敵ですよね。うわ、やべえ、ダブってる。最後3つ目。持ってないやつ来い。はぁ、これはダブリだ。見つかって、まさかダブリがあるとはね。くそ、まあ。可愛いからいいんだけどさ。トイレとかにも飾ろう、これじゃ。可愛いな。これはやっぱ可愛いから、これはやっぱり何個あってもいいかもしれない。こうやって見るとさ、400円のやつと100均のやつのサイズ感的に見て、100均の方が大きいんだよね。悲しくなっちゃうね、ちょっと。じゃん。ブロマイドガムというものがね。これはいつ発売なんだろうか。まあ、見覚えがないし、番号がついてないので、おそらくね、一発目というか、初めての商品なのかな。ブロマイドがね、全36種類。自分のね、欲しい柄としては、やっぱり推しのね、この、あの子と、こちらのラッコ先生が欲しいですね。出てくれるかな。じゃん。おっと、これは裏かな？表かな？ピンクっぽいよね、全部。あ、これがもしかして柄なの？はい、1枚目は、モモンガです。あ、やっぱ裏とね、表が一緒なんだね。いい感じです。ホロ加工みたいなのがされてて、とても綺麗です。2枚目。笛ラムネしてるんだね。かわいい。そっか、これ裏でネタバレされちゃうんだね。ってことは、もう表から見ちゃってもいいかもね。はい、3つ目はこちら。ラーメンすすってるチーカーです。いいね。かわいい。いい感じですね。紙質もなんか思ってたよりいい感じ。はい、2パック目。こちら。はい、2パック目は、じゃん。お、いいですね。うさぎとハチワレ。お、同じく、うさぎとハチワレ。最後は、はい。お、いいね。チーカーとハチワレ。いいですね。とてもかわいい。はい、3パック目。いいね、いいね。原作であったと思うんだけど。あ、面白い切り抜きですね。はい。
ああ。うさぎか。いや、いいですね。なんかシュール。最後は？はい。あ、かわいいやつだ。瓶ラムネかなんかをさ、かぶってんだよね。かわいいね。はい、4パック目。推しが来てくれない。せーの。はい。おっと、またなんか、二人パターンですね。はい、次は？あ、辛いやつ食ったやつか。辛いカレーのお店行った時のやつだっけ。うさぎがいいですね。はい、最後は？これはプリンの上走ってんのかな？かわいいですね。はい。あっという間に、もうラストだ。と、見ていきます。はい。お、一緒だ。これはまさか、かぶりなのか。あー、かぶりだ。マジか。この3枚っていうのはやっぱ固定なんだね。よくよく見たら裏がちょっと違うのがあった。これとかちゃんと漫画のコマが、コラージュされてるやつもありましたね。他はどうだったんだろう。これはそのまんまだね。これもそのまんま。あれ、やっぱ珍しいパターンだったのかな。あ、これもそのまんまだけど、お、いいね。これはカレーのやつだ、やっぱり。はい、ということでね、今回はここまでにしたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。